前回、除雪の途中で救急と足回りが音をするので、原因はわかりませんけど、とりあえずクローラーの緩みを少し調整します。クローラーのたるみを見てみます。24、20ぐらいかな。もうちょっと弱いかな。まずロックナットを外そう。閉めますね。ロックナットをまず取って長すぎた。右に巻きます。まただな。11から16の間、だいたい来てるね。運転が案じて。前回、公開の正月除雪は、多くの方に見ていただいて、久しぶりの人気動画になり、ありがとうございます。除雪シーンで、足回りのきしむ音が気になっております。早速、点検と調整を行い、検証をしてみましたが、本当の原因はまだ、分かっておりません。そこで、視聴者さんの知恵をお借りしたく、今回動画を上げました。きしむ原因、対策等をコメントで教えていただければ嬉しいです。そのようなわけで、最後までご視聴よろしくお願いします。
までご視聴ありがとうございました。これからが冬将軍本番ですね。